どうもこんにちは、シュンジーです。今日は恐竜フィギュアに色を塗って楽しめる本屋さんで買ってきました、恐竜ペイントフィギュア、こちらで遊びたいと思います。これ箱ね、そこまで大きくないんだけど、なんと恐竜フィギュアが3体、ティラノサウルス、ステゴサウルス、ブラキオサウルスの3体が入ってて、筆2本、そしてアクリル絵の具8色、まあおなじみですねこれね、こちらがセットで入ってるようです。箱の横にこう色を塗ったね、恐竜フィギュアがこう乗ってるんだけど、これかっこいいじゃん。あのアニアキングダムのダークフレームみたいな感じになってる。ステゴサウルスもうまいねこれ。でブラキオサウルスは何これ、グラデーションかかってんね。いやこれ面白い、面白いけど、やっぱ一番かっこいいのはシンプルなね、意外とシンプルなこの黒と赤のね、ティラノサウルス、かっこいいですね。であと下の方にも、塗ってるのがあって、茶色のティラノサウルス、こんな感じ。まあこれスタンダードな感じでね、可愛いですよね。そして白にピンクとか、まあ紫、水色と、女の子がこう色を塗ったような可愛らしい色になってますね。でこれなんだこれ何なんかね、タイツ履いてるブラキオサウルスみたいになってる。これ面白いね、発想がいいね。中のね取り出しますね。中に入ってるセットね、確認していきます。筆2本、先にね尖ったのと、あと平らな筆ですね。まあ、この2本があればまあ十分でしょうね。アクリル絵の具8色、茶色に、オレンジ、黒、白、緑、青、黄色、赤の8色となってて、もうこれだけあれば十分でしょう。あのない色は色を組み合わせればもうまた作れますからね。色を塗る前の恐竜フィギュア見ていきましょう。白色のティラノサウルス、福井県立恐竜博物館近くに、展示されている大きなねティラノサウルスのように白い、そしてアニアでもねあれ売ってましたから、それと結構似てる気がしますね。口を開けてこうね、何か追いかけてそうな、そんな、ティラノサウルスなんですが、こうね、まあ体には細かいこうねシワのようなのがあって、まあ意外と作りはいいんじゃないでしょうかね。気になるところは体をつなぎ合わせてるこの部分ね、ここボンドがね塗ってんの分かりますかね、テカテカしてるんだけど、これが色塗った時にどう影響するのかっていうのがねちょっと気になりますね。2体目こちら、ステゴサウルス、はい、白いステゴサウルス、なかなか見ることがないんで、あ、なんか嬉しいね。はい、まあこんな感じ、体がかなりまん丸なステゴサウルスになってて、かわいい。ステゴサウルス色を塗るときのポイントはやっぱね、この特徴的なこの板の部分をどんな感じに仕上げるかによってなんかすごい変わりそう。3体目、体の大きいブラキオサウルス、はい、首が長いですね。そして頭が小さいと、まああの難しいのはやっぱ小さい頭、ここ目とかね、まあこの辺色塗るのが大変そうですね。3種類の恐竜の中でね、いやーなんかオリジナル感を出すのにはこのねブラキオサウルスが多分ね一番難しいと思う。早速色をね塗っていこうと思うんですが、今回もうね何色にしようかっていうのは決めてて、3体とも同じ色、こちらのスパイダーレックスカラーに今回3体とも塗りたいと思います。前にエアブラシを使ってアニアのフィギュアで塗ったんで、いやもう同じ色いいじゃんってこう思われる方もいらっしゃると思うんですが、この色本当に僕ね好きなんすよね。でコメントの中にベノムカラーのあのレックスも売ってるよっていうのを教えてもらったからね、持ってたらねそれ塗ってみたかったんだけど、持ってないからねどんな感じに塗ったらいいのかわかんないんで、うん、ちょっとね今回諦めてですね、スパイダーレックスのみティラノサウルスはアニアで塗ったんで、どんな感じかっていうのはなんとなくわかるんだけど、ステゴサウルスとブラキオサウルスはね
いや、ちょっとね、想像つきませんよね。僕自身もわかんないで、どんなスパイダーマンカラーの恐竜に仕上がるのかっていうのはね、楽しみ。で、セットで入ってたアクリル絵の具を使って、2体の恐竜は、塗ります。もう1体はエアブラシを使って色を塗ろうと思うんで、このアクリル絵の具で塗った恐竜と、まあどんな感じで違うのか、ね、エアブラシを塗るとね、本当に綺麗になるんで、まあその辺の違いなんかね、楽しんで見てもらえたらなと思います。では恐竜に色を塗っていきます。その前にですね、チャンネル登録まだの方はぜひチャンネル登録の方、そしてよろしかったら高評価ボタンの方もぜひよろしくお願いします。それでは色を塗っていきます。
3体の恐竜塗装完了しました。ブラキオサウルスのみねエアブラシで塗ったんだけど、なんかねテカテカしてる。1体だけやっぱちょっと違いますね。まずはセットに入ってた筆で塗った恐竜2体から見ていきますね。ティラノサウルスレックスはスパイダーマンカラー赤と青の、2色でね塗ったカラーになってて、前にエアブラシで塗ったアニアのスパイダーレックスと比べるとこんな感じでですね、もうパッと見てあこれスパイダーレックスとわかるような感じで、あのね想像以上に綺麗な仕上がりになりました。はじめにこの青い部分からね先に塗ったんだけど、今回ね見切りテープ、マスキングテープね使ってないんですよ。でも結構綺麗に塗れてますよね。あの平らの筆でねこの辺塗ったんだけど、すごい綺麗に塗れた。はい、まあこんな感じで、であと水につけてね塗るとちょっと色がね薄くなるんで、今回ね水で薄めずにもうそのまま塗料ねこう筆でつけてこう塗るような感じにしましたね。はい、まあこんな感じね。この尻尾のところの青い部分のこの見切りとかめっちゃ綺麗じゃないですか。はい、で反対側の足はこんな感じでですね、いやこの足の付け根とかも、非常にいい感じですよね。であとベースの赤の部分ですねは後から塗ったんだけど、これも結構ねこう青い部分とこうにじまずにね綺麗に塗れてますね。はい、反対側の足で、でこの尻尾下ここもねマスキング、使ってないですからね。はい、まあこんな感じですね。で背中にですね、これはこうペンでね、そうスパイダーマンのあの雲のね、ロゴみたいなのをねこう書きました。これがないとねやっぱスパイダーマンじゃないんでね、はい、これがある意味一番難しかったかも。はい、で、前足とか、まあ、この辺赤のね色のノリが良くて、いやなんか思ってた以上の綺麗なね赤色が出てかっこいいね。で目のところ、この、真ん中白く残して、あとでこの黒い、縁ですよね。は、ペイントしましたね。はい。多分ね、この目をね、こんな感じでするだけでも、なんかスパイダーレックスっぽくなるような気がしますね。はい。で、口の中、ちょっとこう、歯ね、白くなるように、もうここ色塗ってませんね。で、口の中の下だけこう赤く塗るような感じでやってみました。もう一体のステゴサウルスはスパイダーレックスと同じような色の塗り方なんだけど、色変えて、赤と青ではなくて、黄色と緑、あと背中の、板の部分はオレンジにしてみました。スパイダーマンカラーの赤と青もいいんだけど、この黄色と緑も意外と合ってないですか。これね車の色を塗るときもそうなんだけど、黄色ってねちょっとね染まりにくかったりするんだけど、これベースが白だったからね、すぐに意外とねすぐに染まって綺麗な色になってますね。で下地が白なんでちょっとこう蛍光色のようななんか明るい色になってますね。ティラノサウルスだとこう青い部分がこう緑になってるんだけど、これもマスキングテープなし。うん、綺麗でしょこれ。うん、だから筆がね結構いい筆だったのかな。すごい色塗りやすかったね。はい、で後ろ尻尾ね、このスパイクの部分は白残したんだけど、ちょっと汚れちゃいました。まあここやっぱマスキングした方がいいかも。はい、でくるっと回して、いやこの辺の見切りとかも結構綺麗じゃない、いい感じですよね。で緑ところどころこうムラになってるんだけど、これがなんか逆にこのムラがかっこよく見える。はい、まあこんな感じとなっててですね。で背中の板はですねオレンジにしました。これ何色にしようか悩んだんだけど、板は黄色よりもオレンジ、まあ違う色の方がいいかなと思って塗ってみたら、いやこれハマりましたね。これいい感じじゃないですか。でちゃんと背中に雲のロゴ書きましたよ。ここ難しかった。いやでも意外といいね。この横にねロゴを書くか悩んだんだけど、やっぱ上がいいかなと思ってね、ちょっと難しいんだけどやってみたんですが、意外といい感じに仕上がりましたね。で頭くちばしは白くして、で、目はねさっきと同じような感じ縁ね黒くしたんですが、ちょっと薄いかな。はい、反対側濃いね。まあ、こんな感じ。やっぱね、目のところこう、周り黒くしてね、こうビュービューってこう、前と後ろね、こう、ちょっと伸ばすと、かっこよく、スパイダーマンっぽくなりますね。エアブラシで塗装したブラキオサウルス、テカテカ、すごいしてるんだけど、これね、クリア塗装してないんですよ。
はい、色塗っただけでこんなにテカテカしてます。あ、今気づいたんだけど、この膝下あたり、ここね、赤なんだ。やっちゃった、全部青くしてしまった。で、初めに青を塗って、で、後ろの尻尾の部分もね、青く塗って、エアブラシなんでね、こうバーってこう色飛んじゃうから、これはね、マスキングしましたね。こうマスキングしてから、こう、赤色のね、塗装を塗ったんだけど、まあ、この、青塗った周りね、まあ、飛び散ってるんで、その上から赤色塗ったんで、青色の上に赤塗った部分、まあ、ここはね、少し濃くなってて、まあ、これはね、やっぱ一回白く塗ってから、赤かけた方が、綺麗な赤出ましたよね。だからね、首の方は 青色がないからね、すごい綺麗なね、赤色になってるね。はい、後ろから見るとね、こんな感じですね。まあ、テープ貼ってるからね、まあ、この辺は綺麗な見切りになってますね。で、さっきも言いましたね、こう、青が塗ってる上に赤塗ってるから、ちょっとこう黒いでしょ。濁ったようなね、赤になっちゃってますね。ガンプラとかを塗る、水性塗料をね、使ったんだけど、これすごくないですか？テカテカしてるよ。もうクリアいらないね、これね。はい、まあこんなか、あ、テープ残ってる。はい、まあこんな感じになってて、で、このちゃんとこうシワの部分とかもね、こう残ってるんで、ね、リアルな恐竜が、こうね、再現されてますね。で、背中には、こうね、ちゃんとロゴ書き忘れてません。ここはね、もうちょっと大きいロゴにしても面白かったかもしんない。で、長い首。いや、ここは綺麗な色になってる。そして僕ね、お気に入りポイント、目ですね。いや、これね、かっこよく仕上がった。はい、こんな感じとなってて、口の中に歯がね、少し並んでたんだけど、ここは、白の絵の具でね、塗りました。今回セットで入ってた筆絵の具で塗った恐竜、あとエアブラシで塗った恐竜ね、2種類に分けてね、やってみたんだけど、セットの絵の具で色塗ると、そんな綺麗な色出ないんじゃないかなって不安だったんだけど、いやね、想像以上に綺麗な色出ましたね。で、エアブラシの方は、やっぱマスキングとかすごい大変なんで、今回ね、もうちょっと急ぎ目でやったから、もうこの青残った上からも赤塗っちゃったけど、手間かかるんで、時間かけるならやっぱこっちの方が綺麗な気はするけど、取り出してすぐに塗って、こう楽しめるって考えると、もうセットので十分。マスキングなしで綺麗にこう見切れたし、いや、十分、すごい楽しめました。塗ってて、筆楽しかった。色を塗った後に箱の中にこれ説明書が入ってるの。気づいてですね、先に読んどけばよかった。今回やってないんですが、色を混ぜてみよう。赤と青を足すと紫とかね。まあ、こんな感じ。赤と白を足すと、ピンク色になると。はい、色の調合ですね。僕、車の色をね、塗ってた仕事してたんでわかるんだけど、こうやってね、こう合わせて、こう色をね、作ったりするんですよ。まあ、これがね、またね、楽しかったりするんでね。まあ、オリジナルカラーのね、恐竜、塗ることできますよね。反対側には、恐竜バトル秘密図鑑。恐竜のね、情報が載ってました。ティラノサウルスは恐竜の中で最も有名で最も凶暴な肉食恐竜。体長が約10メートルで、重さが約6トンとなってますね。鋭く尖った歯と強い顎で何でも噛みつぶすぞ。そして、僕エアブラシで塗ったブラキオサウルスですね。長い首と前足を持つ大型恐竜の大スター。生息時期はジュラ紀後期、体長がですね、なんと約24メートル、重さが約40トンと書いてる。重い、重すぎる。大きな体を生かしながら長い尻尾で敵と戦う。ステゴサウルスは背中に骨盤を持つ大きな剣竜。ジュラ紀後期に、アメリカにね、生息してました。体長が約 6.5 メートル、重さ 2.5 から 3.5 トン。尻尾の先にある4本の角を武器にして敵を倒すぞって書いてましたね。アニアキングダムで登場した恐竜たちのフィギュア、こちらとなっててですね。いや、色の組み合わせが最高にいいですよね。ここにさっき僕が塗った恐竜フィギュア、はい、ちょっと飾るとですね、こんな感じでですね。はい、ダークフレームとスパイダーレックスね。やっぱダークフレームかっこいいな。最高の組み合わせですよね、この黒と赤ってね。しかもこう、やっぱ傷入れればよかったか。傷入れたらもうちょっとかっこよくなったかも。そして、ブラッキオの横にね、スパイダーレックス、レックスじゃないね。
ブラッキレックス。わかんないけど。はい、こんな感じです。ブラッキよりもかっこいい色の、こう、柄のブラキオサウルスって今後出ないかもしれないんじゃないかな。そして、こちら、ラプル。と、スパイダーレックスって言ってもこう、色ちょっと違うんだけど、はい、似てないこの2体。結構色は似てるね。蛍光の黄色になってて。いや、やっぱね、このステゴサウルスの色をすごいいい色でしてる。このステゴサウルスは3色使ってるから派手さが増して、いや、アニアキングダムの中にでも入れそうなぐらい、結構、いい感じですよね。最後、前にジェルの中から骨格フィギュアを出した、この、バッグですよね。これ持ってきたんで、この前に恐竜を飾るとね、こんな感じ。めちゃめちゃかっこよくなった。やっぱね、恐竜フィギュア単体で見るよりも、情景シートとか持ってる方でしたら、その前にね、恐竜フィギュア飾ると、もうワンランク、こう、さらにかっこよくなるからね、皆さんぜひちょっとやってみてください。よくね、フィギュアと一緒に、こういった、シートとかあるから、それ、取っといて、こう、飾るとね、かっこよくなると思うんで、やってみてください。はい、ということでね、今回ですね、本屋さんで売ってた、楽しく塗って最強バトル、恐竜ペイントフィギュア、3体ね、色塗ってみました。絵の具と筆、あと恐竜フィギュア、もうアニアぐらいのサイズのね、恐竜フィギュアが入って、税抜き1600円なんで、安いんでね、またよかったらぜひね、参考にしてください。今日の動画も最後まで見てくださりありがとうございます。よかったらね、高評価、そしてチャンネル登録の方もよろしくお願いします。それでは次の動画でお会いしましょう。さよなら、バイバーイ。